疲れ様、ありがとうございます。終わりました。坂井ちんちこちん、お疲れ様。Wi-Fi やばいな、Wi-Fi ダメだ。え、本当ですか？ Wi-Fi つなげてる？つなげてないです。30分ぶりです。え、もう30分経ったの？早っ。こんばんは、こんばんは。 Wi-Fi 切りました。こちらあれですね、いただいたチョコですね。高平さん、いつもありがとうございます。もちさん、こんばんは。七七、お疲れ、ありがとうございます。そのさ、配信前にさ、10分寝るの忘れたって言ってさ。え、そうだったんですか？忘れたら、手紙持ってきたのに。ありがとうございます。手紙忘れたと思ったから、今寝る。嬉しい、初めて見た。え、それ使えますよね、鏡。すごい大事ですよね。なんとスタッフさんに怒られなかった。怒られなかったですよ、全然。ケンゴさん、ハト、ヒメさん、お疲れ、ありがとうございます。ヒュウくんさん、クマ、ありがとうございます。ニッサが見えない。いますよ、お隣に。ほら、初の先輩とのコラボ配信がニッサでした。絶対見れない配信ですよ、皆さん、今日は。距離感。充電してるから今。そうなのよ。西さん、ツイッターでサイトの通知だった。でも今さっき載せてましたよね。西さんはツイッターにあるはずです。配信前に載せたかな。あー、ツイッターにぜひ見てください、皆さん。充電してるんですよね。モニッチ、ハート、モニッチ、クマ、ありがとうございます。さっき確認した、ありがとうございます。オフショット的なやつ、オフショット、それはメールに送るのかな。私も載せる場所がないからな。私はケイパパさん、無法、ありがとうございます。二配信の他に普通の配信もする。どうしよう。いや、するかな。お家帰ったらします。ハッピーさん、ハッピーさんと一緒にやります。お場面今来た、遅すぎた。その通りの場所で配信しましたよ。暗幕じゃなくなるパネルみたいな貼って見えないようになってる、ちょっと。そうです。ハッピーさん見たい、待っててください。11時ぐらい、いや、どうだろう、何時にやるかな、わかんない。確かに、僕今日混ぜた、多分。そうなんですか。そう、映画館行ってないです。行きたかったです。忙しかったのに。また新しいものが出るってことですか、あれ。違う、次はなんかテレビ、目覚ましテレビの、あー、ありますね、こんなんってあるはず。すごい。流されなければ。そうなんだ、3人で一緒に出るのか、1人住むのか、よくわかんない。すごい。テレビ版、ロペ、そう。こんばんは、こんばんは。ひとりさん、とっとい。なつ
さん、ハト、シノ君、花束、ありがとうございます。忘れ顔、そう。すぐ見ました。すぐ見た。寒かった。あ、寒かったです。え、あの中あんまりあったかい感じはしなかったですよね。中はあったかいからって言われたけど、うん、でも寒かったね。高くはなかったです。膝掛けが良かったです。あって。会えなかったら結構寒かった。寒い。ラボウッチ、クマ、キババさん、ハート、ありがとうございます。お客さんいなかったの、緊張した、緊張した。やめてらっしゃる、ありがとうございます。いやでもなんか今日のお題に関、お題だからいなくて逆に良かったかなと思いました。あれ、今日いたら多分すごかったですよね。声がもろ聞こえてるので、皆さんのバブさん、ハートをありがとうございます。最初ぎこちなかった。嘘、まあそれ緊張する。そうだ、今日の17時59分までだったかな。思ったよりガチガチじゃなかった。嘘、よかった。なんかいつもの配信じゃないから変な感じする。私っぽくないわ。ね、あ、そうだ、今日ブログだ、私。危ない、髪色落ちた。嘘、茶色い。確かに光が当たれば。あと黒い服だからね。大富豪星がち日記5種類埋まりました。ありがとうございます。よかった。が隣に充電がね届かないんですよ。ちんちこちんの黒い服を、確かに前回も私キャさんと黒い服だったな。似た服着てた。お腹すいた。チョコ食べよう。どれがいい？なんでもいいです。髪置いてきちゃったからわかんないよ。でも数分ないからわかんないですよ ね、なんかフルーツの、そう、お腹すいた。ピンクいただきます。この白い方いいですか。バナナ持ち帰ってください。それじゃない、バナナ。あ、この白い方です。白、なんだろう、なんかわかんない。あ、ラフランスですかね、これ。白いから、え、桃って書いてあって。え、ありましたね。いただきます。形はなしね。でもなんか本当にあのグミ、なんか本当にさ、なんちゃらの宝石みたいな感じのグミ、あれじゃん、あれって感じじゃない。あれ好きですよ。あれが中に入ってる感じ。断面はちょっとあれなんで見せれない。なんだろう、オレンジにも味する。ラフランスこれ、でもラフランスってあんま食べなくないですか、皆さん。ラフランス、あの動物の森にあるラフランス、マシかね。チョコ、なんかグミみたいな、ゼリーみたいな感
誕生日の時にチョコがコーティングしてある。オレンジ？わかんない。なんか食べたいな。ナッシーでもあれないもん、髪。いやでもナッシー、ナッシー最初わかんなかったけど、でも絵がさ、絵がマジで上手だった。全然です。本当に。まず寒暖差は一発でわかったし。え、よかったです。本当に。隣に書いて。うん、よかった。でもあの横にあった汗はそうなんですよ、梨汁。ああ、そう、梨汁って思って。でもふなっしーって頭になんか葉っぱやっぱありませんでした、あるよね、確かに。全然ふなっしーが分かんなくて。え、でも分かった。そう、すごいですよね、うん、結構答えまんま当たってました、兄さん。すごい。あ、難しい。カブトムシではなかったですね。一個さん、でもこれもすごい、どんだけって感じだったもん。よかった。ミシはね、絵描けなかったね。本当に。だから今日はおかげさまでサーヤのかけでチョコが食べました。全然。なんかでも草生えてるから、草だからとりあえずなってきた。笑いました。草って言ったのに P さんかなみたいな。え、そう、ありますよね、なんか結構劇場とかで、うん、頭に葉っぱ咲いてる人いますよね。いる。あの草のピンみたいなつけてる人いる、うん、確かに色塗ってたらもう病だったね。え、そうですね、うん、でもあれ、ふなっしー真正面で描いてたら多分私顔ブサイクになっちゃう、絶対。でも分かんない、最近ふなっしー見ないから。え、見ないですね。分かんない、最近チーターも見ないから。あ、確かに悲しい。チーターめっちゃ好きでした。結構 TikTok とか Twitter やばくなかったですか。もう破天荒みたいな。え、そうかわいい。今旬のゆるキャラなんだろう。ふうくん、さっくん、ありがとうございます。ネバールくんとか懐かしい。くまん、やめてよ、ふなっしー元気かなって。勝手にいなくなったか。最近私たちが見ないだけでふなっしーはどうで元気だといますね。うん。あ、小さいおじさんいた、かわいい。そう、いろいろ中心になっちゃって、いいね。寂しい。楽しかったよ、ありがとうございます。神奈川のゆるキャラ、え、知ってます？神奈川のゆるキャラ、知らないんですけど。やばい、横浜とかすぐ分かりそうで分からないな。え、分かんない、ゆるキャラ。神奈川県のゆるキャラグランプリとかなんかもう時代が終わった。悲しい。終わっちゃったの。サガリコはスタッフさんにあげてきたよ。悲しいね。姫さん、バラ、ラゴチ、ハト、ナメカズチ、お疲れ、ウールさん、ヒビキさん、ハト、ありがとうございます。ミカビ、ミカビってゆるキャラグランプリ出てるの知らなかった。ミカンですか。そう、なんかでも非公認キャラクターなんだよね。なんだっけ、何ミカンだっけ、あのミカンの。初めて聞きました。
いい。だいぶちゃんとありがとうございます。みかんだ。みかん。やっぱ神奈川県はみかんか。肉まん？なんだ？中華街の。神奈川県に帰りたいな。帰りたい。チェリーから外川さんラジオだって。初めての初ラジオですか？そう。聞きたい。里加穂ラボです。今年は6件、332日目ありがとうございます。332、明日が333か。もうあと10分後。早い、早い、早い、ね、いいね。前がないとさっきもありがとうございます。下にナーヤンがいるらしい。いないかな、もう。ナーヤン、ありがとうございました。外川研究室に入る。何それ、そんなのあるの。いかないよ。私もメール送ったらメール読んでくださるのかな。あ、それではそういうことか。ランキングを読みたいと思います。13位、あさみんみん。32位、リザエン。31位、あずまめ。30位、あべさん。9位、キャベツマンさん。8位、ようへいさん。7位、あわたかさん。6位、名前がない人さん。5位、むつみさん。4位、もちさん。3位、やみてらさん。2位、たかひろさん。1位、ふっくんさん。ありがとうございます。バイバーイ。私は全部やるね、どっかで。西吉島は誰が名前つけたの。私の配信でファンの方がつけました、多分。私はいつ終わろう。お家帰っても配信するから。でもあと10分後で里川さんのラジオ終わるのか、じゃあ始まるのか。あ、でもアプリ撮ってない。まずは毎日配信継続ですね。そうです、よかった。あと6分ぐらい。早いな。じゃあそれで終わりにしよう。時計ないけど。また家帰ってからやりますか。やります。何時になるんだろう、分かんないな。予定ね、もうずっと入れられてなくてごめんなさい。本当急遽始まる配信ばっかり。髪明るくした。いや逆に暗くしたんですよ前。多分落ちてきちゃった。大悟はやる、やります。あ、え、1時間後か。堺新地コチンが6時から7時だから、ん、あ、そうだ、今日朝起きたらあのジップスッキリ昼なんです。朝番組日テレ系列でしたっけに、ジュリナさんがたくさん出てました。見ました。見ましたよ。お綺麗でした今日も。黒髪ロングが好き、すごい綺麗に似合ってました。
見ました。そうだね。ゆいさん可愛い、ありがとうございます。じゃあ終わりにします。クロちゃんのとこ見れた？見れました？笑いました、あそこ。よし、38日和、日和1位七子、2位大ベンチ、3位ラグオ、4位むつみ、5位ケパパ、6位わたわた、7位芭蕉、8位イグニール、9位キミちゃん、10位達也、11位アツシ、12位カブトムシのりん、13位ホワイトさんなの、あれ変わっちゃった。38位トースポ赤ペン、1位ナナシ、2位大文治、3位ラグオ、4位むつみ、5位ケパパ、6位わたわた、7位芭蕉、8位イグニール、9位キミちゃん、10位達也、11位アツシ、12位松井ジュリオ、13位カブトムシのりん、14位ホワイトさんなの、15位カズヤッチ、16位まさき、17位ウヨリ、18位ヒメ、19位マレーシア、20位ともっち。皆さんありがとうございました。アフター配信なので、これはまた毎日配信の配信っていうの、なんていうのは、お家帰ってまたやります。そう、夜にやる。何時だろう、いつも通りゴールデンベッドタイムが終わってからだから10時半くらいかな。10時半か11時の間にやります。そう、もう今日が最後かな、ゴールデンベッドタイムイベント期間の。皆さん一緒にやりましょう、最後。最後ですよ皆さん。結果が目に見えて分かってても、最後は最後までやるので。そう、皆さんやりましょう。本当に遠目の方と当たらないんですよ、悲しいね。やりましょう。じゃあ皆さんありがとうございました。バイバイ。